はい、というわけでどうもマルトラです。今回はジャンプチなんですけども、今日は限定ゴンさん使っていこうかなと思います。必殺が 360% ダメージで、バフの場合 15% のキラー、2万の固定ダメージ、特性で生成数延長無効、3から9ターン目までの間自身の攻撃 7% アップ、必殺ダメージ 16% アップ、赤属性のバフ 2% というわけで、使っていくんですけども、挑んでいくダンジョンはウボウギンというわけで、富樫先生ツイッターやらはりましたね。これもう世界を巻き込んで今一番の話題ちゃう。もうツイッターのトレンドもここ最近毎日富樫先生とハンターハンター入ってますよね。で今現在も先生のツイッターのフォロワーもうちょっとで200万人いくでしょう。やばいなさすがハンターハンター、さすが富樫先生ですよね。これでハンターハンター連載再開されんのかな。多分再開されるとしても来週はまだちゃう。それで言うと再来週からワンチャンあるんちゃん。まあ僕ね、ジャンプ、まあ、本誌買ったことないんですけども、ハンターハンターはねアニメ全部見ましたし、でもしこれで連載またされたってなったら何年ぶりの連載なんやろ。もう 2,3 年ぶりとかになるんですかね。これどうなんやろな。僕一番最初まあツイッターのトレンドで見たんですよ、富樫先生ツイッターやるっていうの。一番最初ほとんどの人が偽物って思ってたやん。だってツイッターのなんていうの ID っていうの、なんかメルアドみたいなさ自分専用の ID のところがさ、捨て垢のめちゃめちゃ適当な ID やったんで、なんか特有の富樫みたいな感じの特有の ID じゃなかったからさ、これ偽物やろって僕思ってたんやけど、ワンパンマンの作画やったはる先生、ちょっと名前はちょっと忘れまして申し訳ないんですけども、その方が、ツイッターで、あの人本物でしたっていうことをツイートしたって、そっから、あのツイートガチで本物ちゃうんって思い始めた矢先、ジャンプの公式が、フォローしたっていう。それでも一気に、あ、やっぱ本物やったんやって、なりましたよね。いや、どうなんやろ。ハンターハンターアニメしか知らん、原作全く知らん、ジャンプ読んだことない僕でもこんな激アツな気持ちですから、もともとねハンターハンターを本誌で読んでた人も今狂ってんのじゃん、あひゃってる途中やと思うんですけども。でリプライもさめちゃめちゃその海外の人がうわーってめちゃめちゃ熱狂的で、あんだけも世界を巻き込んで今話題ですよね。どうなんやろ。これちょっと来週のジャンプ買おうかな。来週再来週のジャンプ買いたいな。これ絶対に貴重ちゃう。ハンターハンター連載がついに始まるみたいな感じのジャンプ、ちょっとコレクションとして持っておきたいな。今何連載されてんのジャンプって、僕それすらも全く知らないんですけども、坂本デイズとか、まあ呪術とかは、まあ、単行本買ってるんですけども、ハンターハンターに関しては単行本も買ってへんねんな僕。アニメで単行本全部ちゃうやんな、もうちょっと先描かれてますよね。単行本5、6巻先ぐらいまで確かあったような気がするんですけども、いやちょっとこれを機に買いますわ、ハンターハンター全巻で。今1日1枚ずつ画像とともに先生ツイートしてはるやんか。で今日ツイートされた、もう1時間ぐらい前にツイートされたツイートの原稿用紙のなんか下らへんにハンターの文字があってんな。絶対ハンターハンターの原稿用紙やんみたいな。で陸結構木とかあと森とかがなんか先生ツイートをしてはるんで、だからそれ暗黒大陸ちゃうかみたいな、ガチでハンターハンター復活するんちゃうみたいな、今めちゃめちゃ湧いてますよね。
すごいわ。これ、今、ハンターハンターどこまで行ってるか知りませんけども、一番最新の話覚えてる人っておんの？読み返してない人で、前の話こうやったやんなっていう風に鮮明に覚えてる人っていんのかな？こんだけ空いてて。僕がもし読んでたら、覚えてない自信しかないわ。そんだけ昔の話やったら。いや、ちょっと、目が離せませんね。もう、テレビのニュースとかでもやっていいレベルちゃう？それこそ NHK とかのさ、お堅いテレビアニメ、テレビニュースの番組とか、スッキリとかでさ、めっちゃやってほしいねんけど。トコシ先生、ツイッター復活っつって。ガチでネット民としては、ここ最近の一番のニュースちゃう。トコシ先生復活。これどうなるか、見物ですよね。てか、ニュース番組で流れました。僕、ニュース番組見てへんから分からへんねんけど、流れてへんやんな、絶対に。流れへんやんな、さすがに。流れてたらめっちゃ面白いねんけどな。なんかさ、たまにさ、バラエティ色強いニュース番組あるやんか。なんか、それで、流れてほしいなって、たまに映画のこと特集している番組とかありますやんか。それたまに炎上している、番組はあんねんけど、それで、先生復活やったら 100% その番組、好感度上がるくない？絶対に NHK そんなんやらへんやん。そういうお堅い系のところって、だから、なんか、どっかの番組やってほしいなって思うね。はい、というわけで、ゴンさん使っていったんですが、いや、今後、ハンターハンター、どう動くか死にました。